されてたみたいで、少しの間まずい状況にあったみたいです。でもその時にですね、おしまいね、おしまいね、現れて手を貸したそうです。貸したのは銃かもしれませんけど、いや、ま、起きてくるだろうけど、ま、休みだから、目覚ましを切ったから、まあ、起きてくるかもしれないけど、まあまあいいんざま。すでに夏休みだよ。いや、夏休みだから、さっきも話題に上がったけど、子供を預けなきゃいけないじゃないですか、平日も。お金がかかる。お金がもうかかりすぎてかかりすぎて大変だよ。本当に。本当にお金高いからね。いやだから うまいことを商売にしてるなって本当に思いますよ。で、今世の中待機児童っていう感じで、いや、めっちゃかかるからね。託児所、うん、まあまあ、そうだね。まあ、24時間の、保育じゃなくて学童なんだけど、その、塾みたいに、なんか学習もついてるような、まあ、プランじゃないけど、小学生だとそういうのになるの。で、そうするとやっぱり高くて、で、それはまあ普段それで、しょうがないんだけど、夏休みは別料金取られたりするんですよ。高いんですよ。で、学校の間は学校行ってるから別にいいんだけど、その夏休みの間だと、ずっと行かなきゃいけないでしょ。高いんですよ。高い高い。じゃあ本当に、まあまあしょうがないけど。まあいいですけど、もうだから。いやだから本当に、お金を、たくさん、必要なのです。としえさんは。いやだから、もう死にそうになりながら、毎日毎日死にそうになりながら働いているのですよ。いや、何のために稼いでるって、生きていくためですよ。私は生きなきゃいけないんですよ、こしえさんのためにも。いや、だからなんだろう。自分、いや、例えばお金いっぱい手に入りましたってなったとしても、自分に使うより子供に使う感じだよ。まあ、私も、それが嬉しくてやってるから別にいいんだけどね。いや、ただただ、まあ、大変ですよ。よし、リセットできた。ということで、ここからやっていく。ポーズ、世界一。ブラデス、世界に。ブラデス。ES と SA。
いや、6時間やってるっていうか、寝てたから。最初の1時間半放送して、5分休むねって言って3時間寝てるから。3時間半か、寝たの。なんか放送してないよ、全然。夏休み高いよ。いや、その、学童保育って言っても、学校の学童保育、学校にある学童保育は、別に、いいんだよ。いや、だから、その学校の学童保育がやってる時は、そっちに行かせるよ、もちろん。でも、学校の学童保育って時間が決まってて24時間じゃないんじゃん。当たり前だけど。だから、それが終わったら24時間の、学童保育、その、普通の民間がやってるところに行ってもらってるんだけど、そっちは高いんだって。まあまあいいや。あんま詳しく言うのも、あれだから。そう、お留守番はちょっとね、まだ、実家に預かる。いや、それだとわしがだってコシエさんと会えなくなっちゃうじゃん。マジか。うん、まあそれでもいいんだけどね。いや、それでもいいんだけど、だって夏休みに学校のプールとかあるから、学校のプールも行かせたいしな。友達と遊ぶ機会があるわけですよ。あんまり離れすぎると友達と遊ばなくて、なんか、そう、ラジオ体操、ラジオ体操あったような気がする。あ、ちょっと後で確認しなきゃ。なんかどっかで見たような気がする、資料。ああ、忘れてた、それ。困った。うまいや。まあ、実家も近くはないからね、高速道路で走って1時間半はかかるからね。今の曲はお楽しみいただけましたでしょうか。あ、そう。まあ、じゃあ今日行かせてないけど、まあ、しょうがない。まあ、いいや、もうその話題終わろう。プライベートで見ようしの。トシエさんのプライベートのお話はやめましょう。お姫様っていうことがバレてしまう。今お姫様のモノマネしてるから。なかなか解けない。ザリガニのお姫様でも、お姫様やったら、すごくない。姫って呼んでいいよ。消しちゃった。
もう外ればっかり。トゥルトゥルン。眠い。トシさんは眠いよ。眠いよ。よし、リセットできた。リセットできたよ。リセット。なんかおはようの歌歌おう。おはようの歌。おはようの歌歌おう。おはようの歌なんてあった？おはようの歌なんてある？チャンチャンチャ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 ンチャンチャンチャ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 ラララララララ、ピロピロピピロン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 ピロロロンピロロロロンロロンロンロロンピロロロンロンロロンロロンロンピロンロロロロンロンピロロンロンロロンロロロンピロロロロロンロンピロロロロンピロロロロンピロンピロロロロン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 ピロロロロンロロンロロン。長い。とりあえずモーメントがゼロ。モーメントモーメントモーめ、も、め、んと。も、め、んと。もうこれ三つのうちどれかや。も、も、め、んと。うわぁ、わからぬー。わからぬー。プリセットがいい。プリセット。じゃあプリーストだ。プリーストと、どれだと思う？これ、違う。バレリーミバレリーモーメントとバレリーがゼロ。モーメント、いや、わからぬー。ば、れ、り、あ、これ、バツ。ば、れ、り、も、め、いや、どっちかだよ、どっちか。どっち？これは外れ。これはバレディの Y が入っちゃってるから。どっちかどっちか。バ
レ、リ、プランツ。これ、間違ったら、もうおしまいだからね。そう、かぶってない。いや、正解が1ってなったら、その中に正解が1個、正解、文字の正解が1個あって、だから、でもどれが正解かわからないから、あ、そうか、なんかプリーストの中に1個だけ正解があって、P が合ってるでしょ、これ。もう1個入ってたら、あ、これだ。プランツだ。最高。やったー。オッケー。オッケーオッケー。うん、当たってた。プリンストの P が入ってて、で、下には1個も入ってなかったから上が正解ってなる。で、モーメントの文字が1個もどっちも入ってなくて、っていう感じ。そういうなんか、間違い探しじゃなくて、なんていうの、そういうの。一個ずつ消していくっていう感じだよね。そうそう、割とね、その、外れと当たりがあって、当たりに当たったら、まあ割と簡単に見つけられるんだけど、外れに当たると全然、なかなかうまくいかないんだよね。ケミストリーステーション？ぬんぬんぬん。あ、ラッドアウェイとかステームパックも作れるんだね。謎解き要素あるね。サイコとかも作れるけど、いらないからいいや。ハマビシってのね、ハマビシ。ハマビシ。あ、なるほど、いらなーい。鉄、まあまあでも、鉄で作れるから全部作っちゃおうか。オイルライター。いや、もったいない。やめよう。え？あ、巻きビシか。あれでも、ハマビシって書いてなかった。今。ハマビシって書いてあったよね。あ、そうなんだ。海外って忍者好きだもんね。あ、すごい。やったー。手足を与えるダメージが 2% 増加。イエーイ。いいね、本があったのはでかいね。これはなんだ。またなの、めんどくさい。あ、でもこれ文字数少ないから簡単かも。文字数少ないね。あ、全部ゼロだ。またとか、わあ、リセット早い。もっと入れちゃった？いや、それだと、いや、もっとって便利だけど、もともとのゲームの、その、めんどくささとかも、まあ、メーカー側がそうやって謎解きもやれよって言ってるわけだから、私はそれに従うよ。まあ、純粋にそのゲームを楽しむんだったら、そのまま、やった方がいいもん。まあ、クリアしてしまえば、そうやっ
そのなんていうのかな、まあ、チート行為みたいなもんだから、まあなんこうしなんていうの、認められてるチート行為みたいなもんだから、クリアしたら自由にしてもいいかなっていう感じかな、わしは。とりあえずは純粋にそのゲームのめんどくささも面白さもそのまま味わいたいみたいな感じ。無事ですか？もう真面目ですよ。本当にもう心が純粋すぎて仕方がないみたいなね。もうあの正解一ラゲット正解一ラ、これ一個入ってるから、あ、やったロックを開始。え、何のロック？え、何のロックを開始したの？え、どこがロック、何がロックされた？あ、これか。あ、違う。え？ロック開始、ロックしちゃったけど何？何のロックだったんだ？ロック開始。ロック解除。血液研究所、ロック解除。ロック解除しました。はい、ロック解除しました。あ、ここの話か。鍵を持ってるからロックされてようがされてまいが関係ないんだ。あ、キノコ、脳みそキノコ。ほんとだ、脳みそだ。脳みそ。くちゃくちゃって音がした。脳みそ。脳みそのキノコ。おみそきのこ。え、バタリアンは違うよ。バタリアンは、のみそくれ。のみそ。お前ののみそくれ。で、バタリアンは。日本人じゃないけどね。いや、違うけどね。あ、上の階、上の階にも来れた。今日のプリントバンダナ。よし、ワンワン言ってね、黄昏ワンワン。黄昏ワンワン。わしのペット。忠実なしもべ。ワンワン可愛いのは、理由があるんだよ、知ってる？このゲームのワンワンが可愛い理由は、理由があるから。え、飼い主の牛が可愛いから、ワンワンも可愛く見えるみたいなね。そんなところかな。まあ、そんなところですね。まあ、紛れもない事実ですかね。それが。
飼い主。ああ、なんかびっくりした。あ、お仕事行ってなさい。そうね、ショットガンね。でもダブルバレルにしてる。なんでダブルバレル使ってるかというと、あの伝説のやつ倒した時に出てくるやつだから。なんでまたこればっかりさせるの。オンリーポール。イエーイ、簡単だな。まあまあ見ただけでわかる。まあまあそんなもんかな。こうパパーッと見ただけでわかっちゃったみたいなね。嫌な顔してこいつ。あー、首が取れた。首をお股に挟んでる。かわいそくないでしょ、あのおもちゃだし。かわいそくはないから。うん、何せどういうこと。ルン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 。何これ、何の光。楽しいよ。あ、地下がある。地下があるよ。行ってみよう。光の際ところが妖怪じゃない。あ、なんかいる。あ、誰かいる。おー、よし。ねえ、わわ、死ななかった。よいしょ。戦ブラッドバグ。うわ、なにこいつ、めっちゃ強い。やばい。ちょっと待って、ちょっと待って、急に強いこいつ。攻撃力やば。なん、そんな、なんかいきなり強いの出てきてずるいよ。あんな弱い武器で太刀打ちできないでしょう。イグアナの串焼き。え、弱いよ。飛んでるやつでも。グリルしたら。ドッグチョップ、もう一個食べといて。腕が
ットガンにして、よし、どこだ、よし、治った、腕が治ったところで、いた、感染プラットバグ、お前だな、来い、お前だ、よし、来た、うわ、全然死なない。何こいつ、めっちゃ強い。え、ちょっと強すぎじゃない？やっぱめっちゃ強い。何こいつ？こいつ強い。わ、ワンちゃんもやられそう。よし、跳ねよう。あ、ちょっと待って、ボケ。なんなんこいつ、めっちゃ強いんだけど。あ、ワンワン死んじゃってる。くそ。かわいそうって仕方ないでしょ。腕が治らないでもいい。邪魔だな、お前、どけ。お、来た。よし、最後だ、お前が。死ねー。イエーイ。いや、強かった。いや、強かった、こいつ。急に強かった。あ。あー、ラットが。まあ、ラットアウェイ。あ、復活したみたい、ワンワン。ラットアウェイ。ボスキャラでもなんでもなさそうだね。なんかなんにも特に、いいものないくさ。え、レッドイットダイやってたさ。やってたけど、課金ゲーだからね、あれ。やめた、途中で。よいしょ。お、脳みそキノコー。よいしょ。脳みそー。脳みそキノコー。脳みそが出ているよー。キノコの脳みそが出ているー。イエイイエイ。無人脳みそ。脳みそは、シワシワの方が、いいんだよ。あ、これ出て入るな。あ、開いた。お味噌汁？自分で作りなさい、味噌汁ぐらい。血液パックめちゃくちゃいっぱい入ってるね。私も血液欲しくなったら、まあ、別にみんなから、血吸えばいい話だからね。リスナーさんからは一人ずつ、私に血液よこせばいい話だから。うむ。
吸い取ればいいだけだから。いいよ、ビチンジン。あら、そうしよう。やった、よし。いらないな、ババウトとか。まあいいや、あ、大きいの子もあるんだね。あ、大きいの子も採取した。お、はい、これが目的地なの？あ、これを取れっていうクエストだっけ。やったー。スクライブ兵連に報告。はーい。やったね、やったねー。いえいえいー。いえいえいー。あー、歩けないー。歩けない、重すぎて。歩けない、重すぎて歩けない。スパンコールドレスとかいらないから置いていこう。こっちに。この冷蔵庫の中に。え、してないよ。犬が撃って、撃って撃ってって言ってきてるんで、わしは撃とうとなんてこれっぽっちも思ってません。レーダーアーマーいらないか、しててかか。7キロもあるし。このなんか新しい名前のやつはちょっと持っていくけど。まあ、いっか、重いから捨てていこうか。そんなに強くもないね。66。いらなーい。よし、これで、お、歩けますね。おはよう、いらっしゃい。牛乳取ってる？いや、牛乳取ってないよ。美味しい牛乳っていうやつを、スーパーから買ってますね。うちは美味しい牛乳を買ってまーす。全然、レジェンダリー全然いいのない。このダブルバレルショットガンがまあまあっていう感じかな。ダブルバレルショットガン。あとこのレジェンダリー大体、このなんか、外ればっかりで、このアーマーについてたり、しかない。とりあえずだから、装備してるけど、ぶっちゃけ弱いから装備もしたくない感じ。あ、牛乳？美味しい牛乳だと、まあまあ飲むかな、みたいな感じ。コシエさん。だから、わざわざ高い牛乳買ってるんで。美味しい牛乳高いよね。200円超えだからね。安売りしてても。安売りしてても200円超える牛乳だよ、美味しい牛乳。高いよ。無調整じゃないと思うよ。調整牛乳じゃないの。わかんない、無調整なのかな。ちゃん、そこまで見てなかったけど。めっちゃ高いんだって。あ、もう、コッシーさ、ほんとなんか高い。いやー！いやー、どこからだ。
あ、ここからか、よかった。地雷っていうか、多分だけど、あれです。とりあえず罠なんだけど、罠で、罠にかかると、電気が走るやつだと思う。頭の上から。頭の上から電気が走るやつで。だから、頭がぐちゃってなったんだと思う。どうしよう。解除しよう。さっきどこ？ここだよね。どこらへん？こっちか。これ拾って。どれ？どこに入った？ここらへんだったね。なくない？罠なんてなくない？ある罠。ないよ。さっき死んだから解除されてるんか。死んだから解除されてる。なくなったんか。なんだよ。解除してやろうと思ったのに。ティティーなぁ。走れなくなったぁ。ちょっとここに。いらないの入れていこう。チャランランラン、チャランランラン。カビが生えた食料とかいらん。あと1。ケイト。めっちゃ大事にしてるよ。私、ドラクエって、1作品もやったことないんだけど。ドラクエとかやったことないから。FF も14しかやったことないから。FF14 しかやったことない。別に。そんなのと何でもいいじゃん、そんな。人のゲームの好みなんだから。ロープレイとか好きじゃないからね。なんか人気があるゲームなんて、そういう人気のあるゲームばっかりやってる人がやっときゃいいんだよ。そうそう。そうね、平和なゲームってつまらない。なんていうの、生と死をさまようというか、生と死をかけて冒険しますみたいなのがやっぱり楽しいよ。ダイイングライトとかもそうだけど、ゾンビに追いかけられて。死なないように。ゾンビ、暗闇に、夜になったら強いゾンビが出てくるから、
見つからないように声を潜めて、息を潜めて隠れたりとか、やっぱそういうのがいいよね。で、襲われたら食べられないようにこっちがぶっこれちゃんして、イエーイって言って首をぐちゃぐちゃにしてみたりね。楽しいね。ダイイングライトで、マイクラもやったことない、全然興味がないな。ね、やりますよ。なんで私がそんな、なんか悪い人みたいな感じで思ってるの。私そういうあれだから、本当は心の綺麗な年へ、ここに戻ろう。よいしょ。もし好きなゲームしか放送しないし、買わないし、やらないよ。何々やってとか言われても、興味ないからやらなーいって言って。そうじゃなくて、自分が楽しくないもん。人に言われてやるとか面白くなくない？ニオはなんで買わないか、興味ないからいや興味引いたら買うけど、別になんかそのなんで話題に上がったゲームばっかりやったってしょうがないでしょう。もう今みんなもう忘れ去ってるだろうけど、うん、それ以外ないよ。見てください、買いたい。インスティチュートライフルいらない、クイックパワフルパイプピストル。フォールアウトはもうずーっと我慢してたからね。DLC 全部パックが出るまで買うの我慢するって言ってずーっと我慢してたから。だけど結局出なそうだから買って DLC も全部買った。イエーイ。グラディウスすごいね。私グラディウスのね音楽知ってるよ。トゥルルルンテンテルトゥルルルンテンテルルーン、ピュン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 、そんな感じでしょ。そんな感じでしょ。いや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 、グラディウスめっちゃ面白いって、ワンしかやってことないけど。え、G がファミコン持ってたから、やったことあるよ。どうしようかな。え？何が？パロディウス？パロディウスが分かんない。スーパーファミコン？クイックパイプピストル消して、グロサイトキャリブレート。あ、そうなの？バイオセブン？いや、でもバイオセブンはもっ
ことを忘れ去られてからでいいや、購入する。悪いけど今はあんまりいい話し合いで。ショートシリンジャーライフル、へえ、何これ。なんか弱そう。シリンジャー、あ、シリンジャーってなんか薬を自分で作ってピュッてやるやつか。へえ、持ってないね、弾2個しか持ってない。ごめん、一応もらっとこうか。もっと努力すればよかった。ハイプリボルバーライフル。いらない。あのレイダメ、自分たちクリティカル45ハイプリスト。いらない。使わないね、多分ね。ハイプリボルバー。おー、これはいる。マークスマン、キャリブレーブスナイパー、パワフルスナイパー。何を言っているんだ。これ私今使っちゃう。リコンスコープのキャリブレードパワフルスナイパー。私リコンスコープついてるから、私のやつの方が強いだけど、うん、ヘビーフレーム、スタンダードレシーバー、いっぱいある。オイルが足らんのか。オイルって何から作れる？オイルがなくなりそう。オイルなくなりそう。マークスマンストック。ちょっと待って。あれ、私が持ってるやつよりこっちの方が精度高いのかな。あ、そんなことないね。はい、どうもいらっしゃい。短距離スコープ、ケミストリーで接着、ん？いや、一緒だよ。スコープ、コンペイス、え？え、でももともとハンティングラ、あ、これハンティングライフルか。あ、違う。でもこれも一緒だよね。あ、一緒一緒。一緒だよ。一緒一緒。あ、で、これの、これがいらなーい。ライフルになっちゃうから。これでいいや。うん、ショートコンバット、これいらなくて、コンバットライフル、いやー、まあ面白いね。私は普段、そ
そうね、音がしないような感じから。コンペイ戦争、マークスマン、ちょっとショートストックにして、ショートヘビーフレームスタンダードにした。まあいいや、これでこうしてて、あ、そう、これの方、私が持ってるやつの方が物はいいはずだよね。クロックタワー3、私クロックタワー1と2はやったんだったから、放送で2までやったよね。してていいや。で、これを前よくてロングでしょ、マークスもあるでしょ、中型クイックイジェクト、大型はちょっとまだダメなんだ。長距離離婚スコープでしょ、サプレッサーわざとつけたんだよね。これでいいよ。で、これこのまんまでしょ、これ以上強くできないはず。できないね、最強だね。で、クリティカルキャリブレート、あ、ここら辺はダメージが増加し、発射速度中、射程が短くなる、射程が短くなるのはちょっとね。キャリブレードでダメージはかなり増加し、クリティカルダメージがより、うん、これでいいね。射程が短くなるのは、どのぐらい？これでいい。ロングでしょ？ロングライトバレル。影響がなくなり、射程と命中を、射程、何が変わる？射程と構えた時の命中率をかなり改善し、反動をより改善する、腰ダメージの命中率が悪化する、射程時の命中率への影響がなくなり、射程と命中率をかなり改善する、発射時の命中、反動より改善する、あ、これがいいね。ロングフィンバレルにしとくか。それじゃあ、いっぱいある材料だから、2はまだ買ってないけどね。シャープ、こうなるとライフルになっちゃうからこれでよくて、クイックイジェクト、ドラムマガジン、リロード速度を改善、相談数が大幅に増加し、リロード速度を改善、あ、これいいぞ。オイルなくなっちゃうけど、まあいいや。で、あー、寝てたからね。やるか。ちょっと一回切りますね。サイトはいらない。グローリフレックスサイト。シリンジャーライフル。はい。じゃあお疲れ様でした。ちょっと予約取りまーす。またねー。